大体合うてることある。それはね、向こう長いですね。右に流れる。それだったらしないでパッチリ止まる。バッテリーなかったこっちが。あらら。ボロボロ電池がありますね。バッテリーかな。バッテリーだな。悪いな、やっぱり。川がないとか。川がなかった。向こう向くな。引っかかった。まだ全然飛ばんすよ。うわー。いい絵が撮れました。いい絵が撮れた。大きいのよりやっぱ難しそうなんか。ああ、全然安定しないですね。大久保さんは普通に飛ばしました。うんうん。